はい、サフが2回目ですね。ちゃんと研ぎ終わった後のサフが塗り終わりました。球根のとこも綺麗に隠れましたので、このままボディの塗装に入っていこうと思ってます。天井もこんな感じですね。かなり綺麗に滑らかな塗装面に仕上がってます。はい、こっちもかなり綺麗に、ホコリの付着とかも基本的にはなく、はい、仕上がりました。でリアカウルの問題 の合わせ目消しのところですね。ここについても、はい、こんな感じでどうでしょうか。もともと別の部品だったようには見えないレベルまで綺麗に仕上がりました。ここで少しでも溝があったりとか気泡が残ってると完成後目立ってしまったりとかしますので、この段階できちっと調整をしておくことが大事になってきますが、問題なさそうですね。かなり綺麗に仕上がっているかと思います。でパーティングラインとかも綺麗に除去ができて、はい、綺麗な部品の、下地ができてかなというふうに思ってます。でここからですね、ベースカラーになります水色を塗っていくんですが、このままこの上から水色を塗るとなると、グレーの上ですので発色が悪くなったらちょっと嫌なので、水色の塗装に入る前にフィニッシャーズのファンデーションホワイトですね、はい、これを、拭いていこうと思います。でフィニッシャーズは塗料はですね、もともとこんなんですね。はい、こんな感じです。銀色のラベルに、塗料が入っているということで、これ1本で大体400円ぐらいですかね。8%の時に買ってますけど、今買ったら何もだ385円ですかね、1本で。薄め液については、はい、これが専用の薄め液が売ってます。なんかね、試したことないんですけど、普通のガイアカラーとかクレオスの薄め液だとなんかうまいこと薄まらないみたいなことを見てですね、ちゃんと専用品を使うようにしてます。ピュアシンナーって書いてますけども、これ1本で 250cc で、756円、8%の時なんで今やったら770円ですかね。結構ね、2本で、1000円超える感じなんで、割とちょっと高いなという感じなんですけど、このフィニッシャーズのファンデーションホワイトにはですね、白の顔料が非常にたくさん含まれてまして、下地の隠蔽力が非常に強いと、かつ、ツヤありの塗料になってますので、薄い塗膜で、白の下地を作ることができるというような特徴があるとネットで見ました。これと他の YouTube で大人のプラモ道で、マクラーレンの F1 を作っておられた、すみません、お名前忘れちゃいましたけど、プロのプラモデルの方がおっしゃってました。ファンデーションホワイト非常にいいということで、はい、なので、白色で特にその塗膜を薄く仕上げたい場合についてはこれを使うようにしています。でこれを1対 1.5 ぐらいですかね、で割ったのがこの瓶に入ってます。はい、で攪拌ボールも入れてるので、バーッと振ったら濡れる状態になってます。こんな感じですね。これを今からボディに塗っていこうと思います。ちょっとカメラのアングルをきちっと固定してですね、いつもの塗装風景をご覧いただこうと思います。はい、では塗っていきます。今回はフロントのボンネットと、ボディの前部分とリアカウルですね、ここを一旦白に塗ってから水色で仕上げようと思います。で塗装の前には必ずホコリがくっついてるとそのまま塗膜についてしまいますので、こういう除電ブラシとか専用品を使って除去を行います。これはタミヤの除電ブラシだったかな、なんか静電気でホコリが最終寄ってくるのを防ぐような、静電気を除去するような機能を持ったホコリ払いのブラシです。はい、
じゃあ塗っていきます。で、もう乾燥しているサフの面にまた性質の違う塗料を塗っていきますので、一旦砂拭きといいますか、一気に厚塗りでドバッと仕上げることはせずに、透明に塗料を一旦一層薄めにのせてですね、足付けといいますか、今後の塗料をのせやすいような塗装の、まあ、あの捨て拭きといいますか、そういったことをしていこうと思います。本当に煙がかなり白くてですね、また匂いが公園とか の遊具を業者さんが塗った後の匂いというか、本物のペンキの匂いがしますね。はい、もうこの程度で一旦乾燥をさせます。先ほど紹介しましたように顔料がたくさん含まれているということで、一回軽く塗っただけでもこのぐらい色目が違いますね。ちょっと光が強いのであんまり違いわからないかもしれませんけど、かなり白くなってきてます。一回透明にささっと塗っただけなんですけども、かなり白く仕上がってます。これは白の顔料がたくさん含まれているからだということで、紹介をプロの方がされてました。で、9月29日現在ですね、チャンネル登録の方が210人を超えて、総再生回数が1万9000回を突破しました。誠にありがとうございます。たくさんの方に見ていただけていると思うと、ちょっとしんどいなと思う時でもですね、動画撮って更新しないとなるという気にさせていただけます。非常に感謝してます。ありがとうございます。最近は朝起きますとですね、まず YouTube を開いて、チャンネル登録いただいた数が増えてるかなというような確認をするのが日課になってきました。本当に励みになってます。またちょっと最近釣りとかにもハマりだしてましてですね、カメラがそういうの持ってないんですけど、 GoPro カメラっていうんですかね、ちっこいようなカメラをそのうちちょっと買ってですね、そんな風景もご覧いただけたらなというふうに思っています。まあ、そのカメラを買う前に飽きてしまったらちょっともうご紹介はできないかもわからないんですけども、はい、またちょっといろいろな動画見ていただこうと思ってますので、これからもどうぞよろしくお願いいたします。はい、で、ボディの方をちょっと確認していますけど、もう乾いてますね。薄く一層塗っただけなんでもう乾いてます。一箇所ちょっとホコリが入ってしまってますので、ここですね、ここに黒いホコリが1個入ってしまってますので、見えますかね、これ見えますかね。はい、これを取ってから次の本拭きに入っていこうと思います。このホコリはこれタミヤの1000番の耐水ペーパーですけども、軽く
っかける感じで。はい、取れましたね。もう軽くさっと、引っ掛けてやるともう取れるような状態ですね。この上からまた吹き重ねた後にですね、発見をしてしまうとどうしても奥に入り込んでしまって修復難しくなりますけども、序盤に気づいてですね、きちっと対処ができれば傷も浅く、処理をすることができます。はい、じゃあこのまま続けて、白を吹き重ねていこうと思います。私はいつも忘れがちな下回りから吹いていくことが多いです。ちょっと塗料を切らしましたので一旦乾燥機に戻しました。ちょっと通常の塗料に比べて匂いが強い感じがするので、苦手な方はぜひマスクとかね、そういったものをされることをお勧めをします。でこういうピラーとか、ここですね、細いところ、細かいところ、塗り残しがあるとですね、この後水色を塗った時に、明るさが、水色の明るさが変わってしまいますので、注意されてたらいいと思います。
はい、ちょっと、まあ、このまま永遠長い動画になってしまいますので、一旦カメラ止めようと思います。